232勝のうちノックダウンで倒した試合は228回、その驚くべき KO 率が澤村を伝説の男にのし上げていった。しかし今の膝蹴りはあまり効いておりません。青コーナー決まった。肘打ちです。本人とダウンしています。これは勝てないでしょ。セブンのコーナー逃した。本人とダウン、見事な肘打ち。サーバーナックアウトで30連勝。生きている馬をも倒すというサーブが取り返した。倒れてますが、さあどうでしょう。カウントはちょっと外くらいか。足をもたつかしている新郎サーブの膝蹴り、ほらフィニッシュ。強烈膝蹴り。新郎が敬礼しています。足が敬礼しています。どうでしょう。ダメです。いや、それは素晴らしい。大変白いコンサワンダートです。ミノタチ奇襲ですね。あ、そうか、そうか。ダメです。カカオス右のパンチ一発。沢村見事な落下運勝ち。ちょっとボンさんもやしてましたね。ああ、本当ですね。沢村の今夜の攻撃は見のパンチ。今度は腰を振るからテパリット。見のパンチ強烈でした。カウント8ないんです。今度は飛んだ。強烈な飛び蹴りが出ました。もろに入りました。顎に入っておりますテパリット。苦しんでいる。さあどうでしょう。久しぶりですね。はい、左の回し蹴り、右の回し蹴り、サロンダウンです。回し蹴り、右、強い、右のパンチです。サロンが突っ込んだ。頭から突っ込んでいきました。6、7、8、9、一発でナックアウト。サロンフラフラでした。高層敵の前に来てなおもフラフラ、腕が切れております。回転では10対9と、おっと左の回し蹴りです。左の回し蹴りが里井の右の脇腹に刺さりました。蹴りに非常にスピードがある今晩の沢村。左の回し蹴りもう一回、強い剣でした。里井の中に汗が出ておりますが横転している。ミドルキック、もう一回サムラフレール高い蹴り、後頭部に入りました。2発目ハイキックが後頭部に入りました。6、7、8、9、サムラ10度目のタイトル防衛に成功しました。飛び前蹴りが久しぶりに出まして、サーブの落下を勝ち。